はい、名チャンネルです。先日からですね、スタートさせていただきましたヒルトンステータスマッチのね、ダイヤモンドチャレンジ90日間で8滞在無事にね、達成しました。ありがとうございます。おかげさまで無事に達成しました。これでね、来年度、2020年の4月から、2021年の3月末まではね、ダイヤモンドステータスを2020年の4月1日から2021年のね、3月31日、3月末までですね、ヒルトンダイヤモンドオーナーズの、ダイヤモンドメンバーのね、ステータスを維持することができます。いやー、ありがとうございます。無事にね、達成したわけなんですが、宿泊ね、履歴としましては、こちらですね、こちらにね、ちょっと出しておきますけど、これですね、このね、ヒルトン名古屋に関してはまだステータスマッチ実施してないので、実際アメックスプラチナのね、ゴールドメンバーということで、宿泊させていただいたものです。この上のね、6月14日のヒルトン東京ベイ、6月29日のこれもヒルトン東京ベイ、で、7月6日、ヒルトン小田原のリゾート&スパで宿泊したもの。あと7月20日、7月29日、8月の3日で8月の7日ここでね、8滞在無事にね、ステータスマッチ、達成という状況です。で、まあ8月のね12日のねヒルトン東京っていうのはまあちょっとおまけになりますけども、エグゼクティブスイートのね、キングタワーエグゼクスんキングタワースイートのエグゼクティブのね、お部屋に泊まる予定ということで、ここはねまあゆっくり泊まりたいなと思ってます。これはまああくまでね、一応万が一の時用にね、予備用で、予約をしてたものです。はい。で、無事にね、ステータスマッチ完了したら何か、ヒルトン側から届くのかなと思ってちょっとね、心配してたんですけど、無事にね、メールが届きまして、どういった内容かと言いますと、こちらのですね、はい。これ。もうまたね、わかりやすいように画像を載っけときますけどね。無事にね、ヒルトンのステータスマッチ完了しましたよということで、載ってます。そのままダイヤモンドメンバーね、維持することができますよってことが書いてあって、別にね、こういったステータス、サービスが受けられますよってことが、入ってます。まあ多分ね、この8月12日に泊まる予定のね、ヒルトン東京で、まあ、年内のね、ヒルトンの宿泊っていうのはこれで最後になるのかなと思います。またね、来年以降、今度はね、再来年度の、ダイヤモンドメンバーね、維持するためには、まあ、30滞在、もしくは60泊。あとはね、ヒルトンのね、ビザカードの、プラチナを持つことで、年間120万円を利用することでダイヤモンドステータスがね、維持できたり。あとはアメックスのね、今時点では、センチュリオンカードを持っていれば、ダイヤモンドステータスが付帯してくるというようなサービスがあります。まあ、なかなかね、そこら辺はハードル高いので、まあ、通常通りね、30滞在を狙っていくのかなと、思っております。いや、まあ、無事にね、達成できてよかったと思います。本当にね、これから、ヒルトンの、ステータスマッチね、やってみようかなって思う方に関しましてはね、まあ、8滞在、頑張っていただければなと、思います。またね、他のね、ダイヤモンドチャレンジにつきまして、また他の動画でもね、ご紹介させていただきたいと思います。今日はね、こういった報告の動画になりますけれどもね、まあ、ためになった、参考になったという方に関しては、高評価ボタンと、ぜひね、チャンネル登録お願いいたします。またお会いしましょう。バイバイ。